サミットですから、はい、日米をはじめとして、先進諸国、はい、特に経済力のある7カ国が一堂に会するんで、はい、もちろんいくつもテーマがあるわけです、はい、で今回は、去年のパリテロサミット、それからわずか数ヶ月で起きたブラッセルテロを含めて、フランスのオランド大統領ももちろんお見えですから、テロ対策なども、まあ、重要なテーマとして上がってるんですけど、はい、もちろん重要ですけど、でも話の中身は実はもう分かってるんですよね。というのは G7、はい、グループ7カ国っていう意味なんですよ、はい、G はグループの G です、はいね、その7カ国の中でうちはテロ対策やんなくていいと思うとか、うん、テロ対策は軽視していいと思うって首脳いるわけがないん で、でなおかつじゃあ細かく空港のターミナルビルの警備どうしますかとか、そこまで首脳がその実務の細かい点までやるわけがないから、これはもう議題に上がったっていうだけなんですよね。で一番大事なのは間違いなくこれは地上波の報道も同じで社会経済なんですね、はい、ところがこの先がですね、僕は本当に何て言いますかね、アラーム鳴らしてるんですよ、地上波の報道に お気をつけください、はい、そしたらブログへの格好を見たら、もう TBS で安倍さんが予告した通りの報道始まってますよ、うん、サミットは意味がないと、うんね、中国はこんな大きな国になったのにそう言えないサミットなんて、うん、これ僕が記者時代よく知ってた星博さんって朝日新聞の記者の人が、はい、TBS のニュース番組でキャスターなさってるんですが、うん、この星さんが中国がこんな大きくなってるのに入れてないサミットなんてのはもう意味薄れてるんだと、ね、そんな話をして、うん、こうサミットの意味を押し下げる報道が大好きなんですよね。もちろん僕の古巣のこの共同通信も、うん、ところがですね、はい、これ前にリヨンサミットの話この番組でしました？してないか、リヨンサミットの話はあんまり伺ってないと思います。ですね、フランスにリヨンって街があるんですよ、はい、でこれはおすすめで、パリより中国の人がだいぶ少ないパリもテロのおかげでっていうか、テロの後おかげって言っちゃいけない、うん、テロの後中国 の、乱暴者好き働く観光客が見事に少なくなったんで、うん、皮肉にも古き良きパリがちょっと戻ってるんですけど、うん、このリヨンはですね、テロの脅威も比較的少ない、で食い物食べ物ですから人によって変わるだろうけど本当に美味しいんですよリヨンの街は、はい、でここでサミットやって、だから美味しい街でやったから、ミシュランを代表するような、ミシュラン の、 レストランを代表するような世界のシェフが集まって、何大シェフとかいうのが、我々記者団にも、当時の僕を含めた記者団にもご馳走してくれるっていうんですね。たまらないですね。で僕は食いまくってたらですね、なぜかデスクに誰かがチクって僕は電話で呼び出し食らって、青山お前飯ばっかり食ってるだろうっていうですね、このここからここですよ、ここの5階から電話が来まして、ね、で僕はちゃんと特ダネを含めて原稿を出してるから、いいじゃないですかって言ったら、このデスク面白い人で、悔しいんだよお前正直いいもの食いやがってっていい人ですね、正直な人、はい、いいですね。そういう思い出があるリヨンサミットで、ちょっともう時効だと思うから本当のことを言うと、記者団が入れないスペースっていっぱいあるわけですよ当然、はい、でそれをですね、あれやこれやこれやあれやと、話せないフランス語まで使ってですね、交渉して入ったんです、ね、で入ったらですね、はい、まあとある中庭なんですよ、中庭にビル・クリントン大統領とコール首相が歩いてきて、で僕の真ん前で止まってですね、でどれぐらい の距離かというと、ペイちゃんぐらいなんですよ。でなんとなく僕の顔も見ながら話してるわけですよ、でまさか記者だと思ってないわけですよ、はいはいはい、入れるはずないから、はいはい、それで僕いろいろ感心したんですけど、まずもう額を突き合わせるみたいにこう話し込んでるんですよ、ね、でこれコーヒーブレイクの時間なんですよ、はあ、何言ってるかというと、サミットは会議は実は星キャスターが言うまでもなくあんまり意味がないんです。なんでかというと、役人が事前に作った紙を読み合わせてるだけだから、でそれしか報道されないから意味ないように見えるんですよ、本当はそれが終わって休憩時間何度も何度もあるんですけど、コーヒーブレイクに首脳同士が目を見て話し合ってるその中身が大事で、でコールさんとクリントンってめちゃでかいわけですよ、ここに巨人2人がいてですね、クリントンさんは100球以上超えてないのか、でもコールさんは2メートル近かったでしょ、はいはい、でその2人が話してるんですが、コールさんはね、英語が
想像を絶するぐらい下手だったです。すみません、こういう方でドイツの方々ものすごくゴツゴツした英語なんですか。っていうか最初は、もうクリントンさんドイツ語わかるのかと思ってよく聞いた、これ英語なんだと、でその時にビル・クリントンという人は一般のイメージよりも本当はすごく思いやりのある、聞く耳のある人だと思ったのは、もう丁寧に聞き直してごまかしたりせずに、あの聞いてる僕にとっても今のところ分かんないと思ったとか、必ずビル・クリントン合衆国大統領が今のは今の英語はこういう意味ですかっていうふうにゆっくりと喋って、秘書官とか全然いないんですよ、お付き全然いないわけ、役人はいないんだ、だからここも勝負どころで本当に丁寧にあのコールさんのドイツの考えを確認していって、それからアメリカの考え方を言うのももう本当に丁寧に噛み砕いて難しい言葉を使えないして、ね、延々やってるわけですよ。で僕にとったらニュースの宝庫で、もうほとんど全部特ダネなんですよ、一言一言が。だって発表されないから、そしたらですね、向かってこっち側にね、橋本龍太郎総理がいらっしゃったんですよ、当時の日本の総理が。それで当然ここに来られると思ったら、ずっと向こうにいらっしゃるだけなんですよ。それで、ね、でたまたま他の首脳はいなかったんですよ、日本の総理だけそこいるわけ。それで僕はですね、やりすぎかなと思ったけど、まだ当時若い記者ですよ、リオンサミットずいぶん前ですからね、あの総理っていうそしたら橋本龍太郎さんは顔を背けて僕を見ないようにしたのに、コールさんとクリントンさんが僕をこうえってびっくりした感じで見て、こういきなり見られたんですよ。見られたけども、とりあえず日本語わかんないだろうと思って、総理ここに来てくださいよって、ここで今大事な話2人なさってんじゃないですか、日本の代表として来るべきですって言ったらいなくなっちゃった。あとで実はいろいろ怒られたんですよ、僕は。そうでしょう、ね、入ったらあかんところでそんな大声出してますからね。ただし無法に入ったんじゃないんですよ、それはもちろんちゃんと許可を得て入ったんで、はい、ごちゃごちゃやられすぎじゃないうちに、記者である前に日本国民ですから入らなきゃおかしいじゃないですか。それで後でですね、日本帰ってから総理、当時の総理官邸 の、はいはいはい、お役人から言われたのは、あやめちゃんね、あれやっぱあの巨人の中にね、あの小さい小柄な橋龍さん入れないよって言われたんですよ。橋本龍太郎さんってすごく背がちっちゃかったの、手足もね、てか手も本当に短い、あのいやいや可愛いって言ったら総理大臣とか失礼ですけど、いやバランスはちゃんと取れてらっしゃるんだけど、すごくこう全然ちっちゃいんですよ。であのコールさんとクリントンさんは首脳の中でも大きかったですよね。そうですね。しかしそれが理由ですか、ね、それははっきり言って、あのサミットに対する誤解が日本はメディアも国民も総理大臣に至るまであって会議がサミットだと思ってるんですよ、そんなのは実はほとんど意味がないわけですよ。これあのサミットってあのエベレストの頂上のこと言ってるわけですよ、それぐらい高い地位にある人が集まってんだってね。でエベレストに登るようなあの登山家、有名な登山家は実はあんまり荷物持たない、どうでしょう、だって空気ないとか分かるんだから、で荷物持つのは現地の人なんですよね、それを現地語でシェルパって言ってるわけです、だからサミット の随行者の役人の中の重要な人をシェルパ会合って言ったら普通にするわけですよ、ね、でそのシェルパ会合で煮詰まった話を会議でやってるだけだから、そんなの でそれはすり合わせるようで、要するに読み合わせしてるのと同じで、でそれがそのままあの首脳宣言になってサミットのこれ決定事項で発表されるから、こんなのは別にあのテレビ会議でもいいわけですよ、ね、あるいはメール交換でもいいわけです。問題はっていうか勝負どころはこういうブレイクなんですよ。それでこれも今日はその安倍さんのキャラクターの話が多いけど、ありまうに言うとですね、初めてです、安倍さんはサミット行った時にこのコーヒーブレイクにもう自分からその首脳のこう手引っ張ってでも本当に二人で話しし、誰か話したらそこに入っていき、安倍さんあの決して英語上手とは言えないけれども、コールさんよりは上手です、その英語で本当に日本の立場を話し、これは全然報道されないのはそもそも取材できてないんです、はい、記者がここまでって言われたら、ああそうですかと、ね、もう記者を特権みたいにして思ってて、その横文字で発表されたやつを縦の日本語に直してそれ出せばそれで OK で、そういう仕事だと思い込んでるから、立ち入り禁止って言われるってことはその中で一番大事な話がされることだから、国民の知る権利を代表して言ってるんだから、そこに入らなきゃいけないんですよ。当たり前で、記者研修もへったくれもないんですよ、人の教わることじゃない、
記者になろうかって人間はそれ考えなきゃいけないけど、ほとんど誰もしないんですよ。で、例えばですね、発表にしても日本外務省の発表と例えばアメリカ国務省の発表と全然中身が食い違ったりするのに、日本側の発表だけ書くわけですよ、ね、だからいつも外務省にコントロールされた中身だから、はい、何言ってるか分かんない、日本の外務省の悪い癖は全部うやむやにするから、何のためにそういったのあるのか分かんない、それはコーヒーブレイクで近寄らない総理大臣、過去の総理もそうだけども、そこを取材しない記者も記者なんですよ。で、僕のそれなりの貧しい経験で言うとですね、過去中曽根総理がね、だけがサミットでこう割って入る人だった、はい、ただし写真撮影の時だけ、はいはい、これ有名な話ですが真ん中に写ってましたよね。当時のロナルド・レーガン大統領、結局ソ連を滅ぼすレーガン大統領と、イギリスの鉄の女サッチャー首相がサミットで当然のごとく、ね、ヨーロッパで開催したサミットがあった、むしろ当然のように真ん中に来たら中曽根さんが割って入って、ど真ん中に、はい、ね、映るか映ろうとしたか、それは世界で有名になったんだけど、それ写真撮影、はい、つまり中曽根総理は今もご健在ですけど、すごい人だけど、やっぱ目立つことに力を入れるところがあって、はいはい、安倍さんはほとんどそれないですね、はい、目立とうと全くしてないですね、褒めてもらおうとは全然してない。だからこれ特に若い人から高齢者まで聞いてほしいんですけど、人間失敗がどれほど大事か、第一安倍政権で失敗したから、もう受けようとか支持してもらおうとか、いい格好できようとか、長期政権したいとか、長期政権ちょっとこの頃野心芽生えてるけど、とにかくいい格好しようってこと全然なくて、写真撮影の時は安倍さんそういうこと全然しないけど、水面下のみんなが見てないところ、記者が取材できてないところでは本当に今までの総理と全然違うんですよ。でそれで考えたらですね、この安倍総理が伊勢志摩サミットで今これから議長やるんですけど、まもなくね、もうそうですね、その議長をやる前に自分で回っていったでしょ、ドイツのメルケルさんに会い、ね、イギリスのキャメロン首相に会い、でそこで何を話したかというと、この世界経済っていうのは実はですね、作っても作っても売れないっていうのが問題なんですよね。これはとても難しい言葉で言うと需給ギャップって言いまして、供給力、つまり物を作ってしかもみんなにちゃんと買っていただく売る能力もあるのに、物がいらない人ばっかりがどんどん増える。それはそうです、人間そのために努力してきたんだから。日本人ももう冷蔵庫もクーラーも洗濯機も自動車もみんなあるから、買い替え需要しかないんで、当然デフレになるわけですよ。作っても物が売れないから物価下がりすぎると、ね、でそれをどうするかっていうので、日本アメリカカナダは一致してて、これ財政出動って言ってですね、要するに国民の税金を使って政府がこの需要を作り出しましょうっていう話なんですよ。これ日本だとすぐ土木土建の話だけになっちゃうんですよ、公共投資の、はいはい、でもそうじゃなくて、例えば雇用を作るなんていうのも実は財政必要なんですよ、はあ、ところがドイツとイギリスはそれに事実は反対してて、消極的と報じられてますよね。ドイツは特に国の借金がないように頑張ってきたんで、ね、嫌だと、国の金使わないんだと、しかもメルケルさんがこの間安倍さんに言ったのを僕が聞いてちょっとひっくり返ったんですが、難民がいっぱい来たおかげで内需が拡大したって言われて、これはもう難民の実態と全然違ってて、有り金はたいて、しかも親は来れなくて子供だけ来た難民もいっぱいいて、それが下着をなんとか、例えば補助金なら補助金で買って、それが内需拡大ですか。これメルケルさんはこれだけバブルに入るとこの先ないんじゃないかと思うぐらいの話なんですけど、とにかく借金したくないと、それはドイツ人の考え方としてね、だから嫌だとおっしゃってる。でキャメロン首相はそうは言わないけど、中国マネー期待してエリザベス女王に嫌われてでも、ね、7兆円のから約束って僕は言ってるんですけど、中国からもらうことになってる、中国製の危ない原発をだから狭いイギリスに建てようかって話になってて、それなのに、わざわざ国が借金して財政出動したりしませんって言ってるわけですよ。期限を損ねてでもですもんね、はい、でこれは珍しい努力で、議長が事前に回っていってこんなに目に見える形で頑張るってないんですが、実は一点報道されてないことがあってですね、実はそれを僕は最終確認できたのがまだ一昨日の夜なんですよ、ね、でどこに確認したかというと、もちろんニュースソースは拷問されても言いませんけど、まず一人じゃない、ね、複数の人たちに確認していったのは、この会談の時に一緒にいた人たち、これ複数です、ね、だから例えばこの後安倍さんとプーチンさん、この件は今日ニュース項目ないから、ロシアと本当に何やってるかいつかニュースが出た時にお話しますけど、本当に二人きりの時があるんですよ。でその時は通訳さんしかいない、ね、でその通訳さんに聞いたりしません。
それは立場なくなっちゃうから、はい、でもそうじゃなくてもうちょっとこう余裕のある関係だと双方に双方、大事ですよこれ、誤解なきようね、はい、日本側だけじゃなくて双方に随員の方がこういて、その複数必ず一緒にいるから、こうはっきり言うと努力を積み重ねると本当は高揚してない場で何が起きたか分かることがあるわけです、で今回よく分かったのですね、はい、実はそのメルケル首相とそのキャメロン首相のその釣れない態度を見て、日本の財務省から安倍総理に対してもうこの妥協案でお願いしますと来たわけですよ、ね、そうしないとサミットの本番でも失敗しますよと脅しも込めて、大体財務省と安倍さんは今は対決状態だし、はい、消費増税しませんから、ね、6月1日におそらく表明します、ね、それは項目ないから今日はそれ以上言いませんけど、その中身を安倍総理から見たらですね、要するになあなあで済ましてくれと、ね、お互い世界経済を安定させる意欲で一致したみたいなね、でも財政出動のことはもう実は棚上げみたいな妥協案を出してきて、これいろいろ聞いてもらったら、聞いていったら財務省は今の総理は絶対受けるんで、しかも議長やんなきゃいけないとなると肝心の伊勢志摩で紛糾したりしたら困るから、これ受けると思った。安倍さん一周したんですよ、これ本当に一周した、はい、今手でやってるけども漢字で書くと一桁、ね、そんなのしないと、これは政治家同士でやるんだから伊勢志摩で決着つけるんだと、だから今はこれでいいんだよと、難民で内需拡大っていう話もまあそのまま聞いてメルケルさんに言いたいこと言ってもらって、で伊勢志摩にお見えになっただけが最後の勝負だから、で本当は今までの話は分かりますよね、会議じゃなくてコーヒーブレイクの勝負だということなんです。じゃあコーヒーブレイクの中身が発表されるんですか、されませんね。そしてこういうブレイクの中身をどの記者が取材できてるんですか、ね、残念ながら、今できてる人は僕は知らない、僕の知らないところで頑張ってる人いるかもしれないけど、残念ながら報道ぶり見ると、ね、も全然その気配感じない、ね、じゃあ宣言に出てくるんですか、出てくるわけはないですね、宣言はさっき言った通りシェルパが書いたやつを多少文句を直してもそのまま発表するだけだから、はい、だからサミットの意義っていうのは表に出てることじゃなくて、その伊勢志摩サミットが終わって何ヶ月からしたらドイツが少し公共投資を増やしてるらしいぞとか、あるいはですよ、あるいはイギリスがチャイナ頼みだけじゃなくて、例えば日本からの投資をもっと呼び込んで、ね、それで、例えば雇用を政府がかかりきりで増やすとか少し変わってきたんじゃないかっていうのがサミットの成果なんですよ。だから例えば今夜とか明日の夜に抽象的な言葉で終わりましたとか、宣言に具体化されませんでしたとか、キャメロン首相とメルケル首相の厳しい態度が変わりませんでした、安倍政権がサミットの成果を持ってその参議院選挙やろうとしてるのは思惑は外れました、もう僕予定を今書けるんですよ、はい、今から15分ぐらいで各社の原稿を書き上げてあげますよ、ね、ちょっとそれは言い過ぎで偉そうです、いやいやいや、少なくとも共同通信の記事だったら、まあ、15分かかんないんですよ、7分ぐらいいただいたら予定稿本期解説、はいはい、実は発言用紙まで、はいはい、書きますよ、はい、それは本当じゃない、だからアラームで有権者視聴者読者にとっては困難なことだけど、虎ノ門ニュースを一つの頼りにしていただいて、ついでに言うと他局だけどザ・ボイスも、はい、当てにしていただいてチャンネルさからも当てにしていただいて、はい、まあ、僕のことを言ってんじゃなくて、そういうのをこう総合なさって、で尻尾が必ず出るんで、はい、ね、昨日の日米首脳会談で言うと、はい、安倍さんがこうさりげなく言ったように見える日米地位協定のあるべき姿を不断に追求していくと、それで終わるんじゃなくて、オバマさんが日本の司法権を決して阻害しないというのが地位協定なんですよって言ったの、あ、響き合ってるなっていうのはみんなの暮らし生活の中の感覚で十分分かることなんです。それを自分の目を信じて、自分の心の目を信じて、そうするとニュースが楽しくなりますから ね、 そ、 ね、はい、その上で、はい、あと時間5時間と15分だそうで、ちょっと急ぐと、はい、この南シナ海について、はい、サミットでこれはもう事前のシェルパーの予定された走行、これもあんまり言っちゃいけないんだけど、僕ある程度見てます、全部英文ですけどね、はい、で中国名指しないけれども、これは非常に意味があるのはですね、実はヨーロッパは南シナ海に全く無関心なんですよ。かろうじてね、多少フランスが、まあ、ベトナムが植民地だったから、はいはい、いやでも関心あるとは言えないですね。なこと言ったらシンガポールはイギリスの植民地だったんだけど、まあまあそうですよね、うん、でも全体にたった70年経っただけなのに、もう忘れ果てて興味ないわけですよ、
でだから中国はだからイギリスに手を伸ばしたりしきりに、やってるんで、ヨーロッパ諸国、今回の G7 って言うけれども、要はヨーロッパが多いわけですよね。そうですね。そうでしょ、でそれ考えていただくと、だから日本、アメリカ、カナダ以外は基本的にヨーロッパですから、そのヨーロッパの諸国がこの共同で、この事実を中国名指しはしてなくても、中国こんなことやってたらけしからんぞっていうのを出すっていうのはですね、これは中国共産党にとってはものすごく大きな話で、しかも今何が起きてるかというと、この間5月20日に台湾で蔡英文さんっていう女性初めての総統が就任しまして、でその前その馬英九政権っていう中国寄りの政権に圧力をかけて、その沖ノ鳥島、日本の沖ノ鳥島に巡視船だ軍艦だと出したのを、蔡英文さんはこれ苦しむだろうと中国は期待したのが、苦しんでいらっしゃるんだろうけど、あっという間に引き上げさせた、一瞬で、方針転換されましたよね、ということはですね、中国にとってみれば頼みのヨーロッパもこれで南シナ海にいわば首は本当は突っ込んでないけど、でも関心持たせることになり、そうすると世界的に言うとですね、ここにユーラシア大陸がドーンとあって、ここにインドがあって、で日本があって、ここヨーロッパ、アメリカはこの辺にあるということでしょ、で中国はここですよね、そうするとまずね、ロシアの話をいつかしなきゃいけないのは、安倍さんが何言われてもプーチンさんと会うのは、この中国と向かい合うためには当然ロシアと手を組みましょうってことですよ、でロシアが頭の上で日本と仲良くしてのしかかり、でここの台湾が実は日本とすごく仲良くなり、で手伸ばしてヨーロッパと思ったら、ヨーロッパは少なくとも南シナ海で中国の味方はもうしなくなると、でアメリカはトランプさんになったらどうなるかは別にして、少なくとも来年の1月まではオバマさんがこの広島訪問を考えると、日米関係はすごく濃くなったと、特にあえて言うとスピリチュアルな、精神的な結びつきができたから、孤立感すごく深いですよね、これは重大なことです、それはもし僕は中国共産党の一員だったら、これは寝られないですね、でそれを作り出すサミットっていうのは誠に珍しくて、そして実はドイツも、ドイツ経済も中国頼みなんですよ、例えば上海行っていただくと、アウディ、ドイツを代表する車のアウディが走り回ってるんですけど、あれ全部メイドインチャイナなんです、だから国際市場出ると底製のアウディはもうほとんど値がつかないんです、同じアウディでも、でも何を言ってるかというと、その中国経済もそれに支えられてきたけども、ドイツもイギリスもそしてアメリカも中国経済が頼みのはずが、でもだからといって南シナ海の暴挙を許さないと、その弱い立場のベトナムとかマレーシアとか、シンガポールとかそういうところの立場を守りますよという宣言に等しいから、これは非常に本当は成果として大きいんですよ、これはもう動きません、そうですよね、欧州諸国はだって AIIB にはね、みんなドイツにしてもイギリスにしても乗ったわけですからね、だから実は AIB に入ったのを悔いて出たいってところもこれから出てくるかもしれないので、あるいはマーケットはもうすでに出てくるんじゃないかと、これはやっぱ来年にかけて世界経済の中で中国の動向、中国が下手っちゃうんじゃないかっていうのは、そういう意味でも重大なんですけど、でもそういうことに負けずに政治的にちゃんと正しいことをやろうとしてるっていうのはですね、伊勢志摩サミット、7カ国がちゃんと正式参拝なさる伊勢神宮に、それも含めてのことですけど、まあでも日本の立場を尊重してると思いますね、僕は。